統計数学を問う。なぜ実感とずれるのか。公文社。Web2.0 ブック。Web2.0 はいろんな事例が紹介されています。事例で学ぶ GIS と地域分析、ArcGIS を用いてこれよくできています。実際にどういうふうに使えばいいかなどいろんな事例が載っています。ゴミの環境経済学。屋久島のプロジェクトでご一緒だった坂田先生からもらいました。プラズマテレビは社会を変える。加納先生、高知工科大学の先生からもらいました。温暖化進むと農業食料どうなるのか。環境経営のイノベーション。これは天野先生、国分先生、閻魔先生と行ったものです。天野先生の言葉があります。切磋琢磨。トヨタの CSR 戦略。佐久間先生のWeb2.0 キーワードブックです。